どうも皆さん、こんにちは、コウキです。今回は結構前にあった料理の失敗作がツッコミどころ満載だったシリーズ第2弾をやっていきたいと思います。あと全く関係ないけど、マックのスパイシーチキンマックナゲット美味しいよね。本当に関係なかったね。それじゃあ行きましょう。メレンゲクッキー作って砂漠できることある？ないと思います。メレンゲクッキーっていうのはこれのことだよね。砂漠になる要素は1ミリもないと思うけど。うわ、もうすっごい砂漠。朝ごはんにパンを食べたかっただけなんです。黒板かな？左からサラダ、サラダ、パンケーキ、記憶にないです。ということで1枚ずつ見ていきましょう。サラダ、サラダ、パンケーキ、記憶にないと。もう全部ひでえなこれ。2枚目のサラダとかもう動物園で出てくるやつじゃん。そしてこれは本当になんだよ。これほどまでのことをしといてなんで覚えてないんだよ。スマイルクッキー。もう怖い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 。ホットケーキ。タイヤですかこれは。これは以前ツイッターで流行ったマグカップで茶碗蒸しを作った時の写真。なんか魂宿ってないこの茶碗蒸し。茶碗から出ようとすな。クロワッサン燃えた。もうこの時点でおかしいんだよ。本来燃えるはずがないもん、クロワッサンなんて。大炎上じゃねえか。ちなみにこれのメロンパンバージョンとガーリックトーストバージョンもありました。キャンプファイヤーか。冷えた肉まんチンしたら影だけ残った。影だけ残ったってどういうこと？いや黒い。やっちゃった。これじゃあお嫁に行けない。行くな行くな、旦那が死ぬぞ。ねえ、旦那がホットケーキ作るって言うから任せたら。もう色が遊んどる。この色は料理で使わん。クッキーでアンパンマン作ろうとしたんだけど、何これ。純粋にアンパンマンが下手。お皿にジャガイモを乗せて電子レンジでチンしたら爆発した。え、ジャガイモって爆発すんの？って思って見てみたらまさかの皿の方。